い、どうもキョペちゃんです。さあ、こういうことやっていきましょうということで、今回ですけども、たまりにたまった倉庫ガチャやっていこうかなと思います。さっきね、数えたら818個あったんだよね。めちゃめちゃある。で、結構ね、金のガチャ箱もいっぱいあるから、まあ今回これでね、ちょっとバチッと神引きしていこうかなと思います。まあそうだね、自分にプレッシャー与えるためにも、今回ちょっと企画付きでやっていこうと思うんですけど、まあこの、今持ってるガチャ箱の中から1台でも車、金の車が出なかった場合、リスナーさんにアンケートを取ってどれか1台最終形態に進化させようと思います。結構ね、今やってる延々コラボのガチャが車当たりやすいから、まあいくら課金ってしちゃうと欲しくなくても引かなきゃいけなくなっちゃうんで、どれか1台を最終形態に、もしね、もしこの今手持ちの宝箱が出なかった場合は、1台最終形態にリスナーさんから選んでもらった車をやっていこうかなと思います。ということで、まずはこの辺のね、ダイヤとかをパパッと引いていきましょう。ほぼ銀貨ほぼ銀貨なんですが、ランダムダイヤパック、はい、ダイヤ20、ありがとうございます。まあこの辺はね、ちょっとなんていうのかな清掃っていうか、まあ、ポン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 ね、ちょっと引いて、処分っていうかね。まあ、絶対出ないね、この豪華アイテム体験パックとかね。こういうやつからは 100% 出ないんで、まあ、この辺はさささっと、引いていっちゃいましょう。豪華衣装体験パック。次はこれか。豪華重機体験パック。で、オレンジ色アイテムボックス。これ、おー、いいね。なんか見栄えはいいね、これね。スーパーレアがめっちゃ出てくる。すげえダイヤ獲得してそう。あ、でももうこんなにスッキリしちゃってんだ。早っ早いね。結構いっぱいあんなと思ってたのに、こうやって引いていくと、意外となんかスルスルとなくなってっちゃう。ダイヤ、めっちゃダイヤたまんだけど、146個、紫色重機、ランダムパック。はいはいはい。あ、すげえダイヤ来る。これダイヤの量えぐいな。めちゃめちゃ来たぞ。で、次どれ行く？これ、スプレー。スプレーパック2個しかないんだ。で、オレンジ色衣装ランダムパック。これもガッツリと。あ、いいね。あ、え、これ持ってなかったんじゃん。あ、コンプリート。ありがとうございます。武士魂コンプしたぞ。このガチャ箱から。逆に今までよく当たんなかったなっていう感じなんだけど。はい、お得体験パックね。で、ランダムアイテムボックス。これワンチャンあるんじゃない？ランダムアイテムボックスちょっとワンチャンありそうだから、これ最後に引こう。最後っていうか、金のガチャ箱の1個手前くらいで引いておこう。また、なんでさ、このガチャ箱からまたこの体験のガチャ箱が出てくるの？いらないんだけど、この辺。さあ、スプレー。いらない、こういうの。こういうのいいって。もう、なんでこれ二度手間なことするんだろうな。一回出てきてくれたらいいのに。あ、もうこの辺からちょっと厚めになってくるか。じゃあ、この辺は銃が出そうな気がするから、これいく？はいはいはい。これってオレンジとか入ってんのかな？なんか全部紫だけっぽくね？ほらほらほら。多分これ全部これ紫しか出てこないんだ。紫でもプレミアなかんね。一応はプレミア枠なんだよね。これは？はいはい。こういう感じで。いらない。乃木坂46限定パック。はい、はい。おお！ガチャ箱出てくんだ。へえ。そうなんだ。じゃ、最初からガチャ箱でいいじゃんってなるよね。あ、この辺ね。この辺引いてなかったわ、これ。これ、後でちょっと吟味してあれしようと思ってたけど、すっかり忘れてたわ。どうしよっかな。山下&与田。こっちにするか。こっちにしとこう。はい。で、残りがちょっと厚めのやつ。アイドル練習パック。おー、なるほど、こういう感じね。次何か。あ、待って。俺、これ、これ実は引くの忘れてたわ。これ。あ、こんなんあったっけ？普通に見逃してたわ。じゃあ、こっからがちょっと激アツか。まずはじゃあ、このクインケケース。はい。クインケケースを3つ引きました。これオブジェなんだね。オブジェ当てて、まあ、こっからが本番かな。シーズン15とシーズン16の補給パック。これで10を当てたいな。全然当たんねえんだよな、このパックが10。はい、ダメ。こっちは13の方。こっちも行きます。頼むぞ！ 10 当たってくれ。まあ、10当たっても意味ないんだけど、まあ、とりあえず10を願って引いていきます。来い！おーい。まだ、あー、終わりか。はい、オッケー。そしたら、どうしよっかな。NGP ギフトボックスは割とちょっと、
期待値が高いから、一旦じゃあこの少ない数から消化していくか。はい。どこも7つの滞在要素がない。で次がじゃあ、これ、はい、箱の中か箱出てくるのマジでやめてくれ。次乃木坂行く、乃木坂おらすか。乃木坂めっちゃ箱出そうじゃない。ほら箱から箱なんだよな。はいはいはい、この辺も消化しちゃって、じゃあ次は、次じゃあ春節のやつ引く。これ8個。いやー頼む、そろそろちょっと怖くなってきた。マジで車ワンチャン NGP ギフトボックス、これ運営さんね金車入ってるって言ってたから、来い頼む。うわーマジか。まあ残り、合わせて80連、まあ、金車何でもいいっす。1台お願い頼む。え、待って、ウルトラレアすら、ウルトラレア車、ちょっと待って、高岸なんだけどラスト51連。いやこれ確率高いからマジでこれにかける。金車来なかったら1台最終形態頼む、お願い。うわ待って待って、やめて、やめて、最悪だ。お、あ、あ、来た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 奇跡来たやったー、よかったマジか。危なくどれか1台最終形態にするところだったわ。マジでね、大領収最終形態にしてとか言えたら最悪だったもんなはい、まあということでガチ神引き、やっぱ熱いな永遠ガチャは。マジで出やすい。もうちょっとやめとくか。いい感じに終わったからね。はい、ということで、じゃあちょっと東京マップ行けるからね、ちょっと東京マップ一斉行きたいなと思います。パサー。さあということでやっていきましょう、東京マップ。いやー東京マップ時間制限マジでなくしてくんないかな。ほんとね、なかなかちょっとタイミング合わないんだよね。あ、16来た。敵いない、敵ちょっと16使いたい。ね、こういう時に限って敵がいない。あ、あれ敵だねどうしたの、 アプリ落ちたんかなこっちの方でなんか銃声してたんだよな。ほら、やり合ってんの、どっかでやり合ってる。あ、いたいたいた、端っこ登ってきた。ちょちょ、やりきれん、やりきれん、なんか伏せた、当たらん。あ、よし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 、オッケー。なかなかいつも16拾えないのに、こんなに今日はすんなりと16が。これは今日勝てる日じゃないか。このビルいるかな、いそうだよな。 C4 も使っていきたいんだよね。このガソリン持ってるけど、これ車のためじゃないからね、これ C4 とセットにするためだからセットで使っていきたい。いや東京マップに来たからに、やっぱ C4 ね、名物を使っていかないとやっぱね、いけないよね。いないっぽい。あ、いないな、これ全然漁られてないわ。どこに仕掛けよう、これ。これね、2階の階段にするか、ここがどっちかなんだよね。まあ今回はちょっとここに仕掛けて、ここで待つか。前も一回ここでやったんだよな。でもここで待つの結構怖い。いや、どうしよっかな。2階で待つ。いや、でもここの方がアングル的にはいいんだよな。ここでいいか。ここの方がまあ安全ちゃ安全なんだよな。まあ、もしエレベーター乗んなかったらすぐ上にとりあえず一旦避難すればいいし、乗ったら乗ったで爆破すればいい。まあ、一旦ここでいいか。頼む、これ残れば絶対誰か来る。残れ。うわーマジか最悪すげえ無駄にずっとここでいたわ。もういいわ、もうビル取りに行こう。 C4 ない？ C4 欲しいよ、まだ使いたい俺は。まあいいか、向こうのビルで探すか。いるかな、まだいないよな多分な。これはね、あの裏で、待って、車来たぞ。タイミングドンピシャで、あ、でも裏もあったかな。待って、ぐるっと回ってきてる。おお、なんか落ちてたんだけど落ちてたと。でもあれね、土管の中通ってね、ここに来れんだよね。待って、別が来た。ちょっと待って、それやばい。うん、待ってめちゃめちゃ混む。こいつやって、絶対裏来てるよな。あ、いるわ、いるわ、いるわ。どこ？あ、いたいた！いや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 、おい、危ねえ。キョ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 、危な、ちょっと危ないって。多分今のがさっきの海に落ちてったやつで、
ああよかった。ちょっと危ない。ちょっと一旦さ、一旦ちょっと C4 持ってないかなこの人。C4 取りたいよね。大丈夫？C4 持ってない。おお待て、めっちゃいい物資持ってんじゃん。すげえ。あ待って、グレランだけど。えグレラン使うべ。グレランも使ってこう。待って、 C4 あったな。C4 あったぞ。それやっぱ拾うわ。C4 はワンチャン最後ちょっと見せプで使えるかもしれんから拾っとこう。いやーもうことごとくアンチが外れんな。車どこだ？まあいいか。向こうのビルの屋上行きたい。屋上からグレランぶっぱをしていきたい。うん、大丈夫だ。いないね。うわ、エレベーター誰か上げてるし。誰だよ、上げたら下に下ろしといてくれよ。もう2階にもないな、まあ、完全に上だ。これもう上に上がっちゃったらさ、乗れないんだよな。最悪だわ。待って、これさ、入り口にさ、これ C4 仕掛けて、ここに仕掛けといて、ここで見とこう。エレベーターが上にしかないってことは、もう2階に来ようと思ったら階段しかないから、あそこ入ってきた瞬間に爆発。ちょ、ガソリン欲しいな。待って、誰か来るくね、これ。来そうじゃない？これ来そう。来ない？あ、来た！ダメなの？めっちゃタイミングドンピシャじゃなかった？あとちょリプレイだな、これ。どこ？あ、いたいたいた、そこか。グレランでポン。はい。さっきの知らないんだ。マジか。タイミング俺間違ったかな。割とドンピシャだったと思ったんだけどな。さあ、あと一人で、あと一人どこだ？いや、わかんねえな。なんかちょっと、あ、いたいたいた。ほい！ダメなの？マジか。いやー、上上がったな、これ。そうなると、俺もちょっと C4 怖くていけねえよな。ああ、絶対上行ったわ。どうしよう。俺も上戻るか、これ。さすがにちょっと C4 怖えもんな。俺みたいなやつだったら、間違いなく C4 仕掛けて回復してるもん、絶対。一旦ベランダに戻って、敵ベランダに出てきてくんねえかな。そしたらさ、グレランでさ、バーンとバツンとやって終わるんだけど。いやー、どうしよっかな。アンチ街なんだよね。待って、出てくる。あ、来た来た来た。あ、そっち行くの？当たった。もう一回来い。次で決まるぞ。ん？どこ行った？自販機の裏？あ、待って、足見えてんじゃん。あんよ、丸見え。おねねしな。はい、ポン。楽しい東京マップ。いやー、楽しいね。やっぱ C4 楽しいな。いやー、成功させたかったわ。まあいいや。はい、ということでご視聴ありがとうございました。バイバーイ。